皆さん、ごきげんよう。今回紹介するのは、2007年公開の、スパイダーマン3。現代、スパイダーマン3。監督はサムライミ。脚本は、アルビン・サージェント、アイヴァン・ライミ、サムライミ。主な出演は、トビー・マグワイア、キルスティン・ダンスト、ジェームズ・フランコ、など。スパイダーマンはニューヨーク市民から絶大な信頼と称賛を集めるヒーローとなり、順風満帆のピーター。ところが MJ は出演した舞台が酷評され気分はどん底。そんなある日、謎の液状生命体がスパイダーマンに取り付き、スーツを黒く染め上げる。というストーリー。出来としては9大点だが、前2作品と比較すると物足りない、シリーズ第3作。いろいろと詰め込みすぎで話が拡散してしまい、小粒なエピソードを集めたような広く浅い内容になってしまっている。3人の悪役はビジュアルはいいが、物語全体から見た必然性が薄い。特におまけのようなベノムの扱いがもったいない。そして広げた大風呂式のまとめ方が、安易な友情パワーなのは平行。ということで、評価は。Thumbs up!